あったば、あったば、あったかだばかへんあらば。ちょっとあった、あった、ちょっとあった。今日はですね、これね、覚えてるかな？懐かしいよね。これ、ね、コンビニだけで売られたんだけどな。いや、スーパーも売ってたかな。ですね、ガンプラカップヌードルです。じゃーん。もう、ここに、カップヌードルがついてたんですけど、もうそれはないです。これはなぜかと言いますと、2013年に売られていたやつですね。スーパーも売ってたのかな、ちょっと覚えてないんですけどね。ガンプラがついております。懐かしいですね。このね、クリアカラーなんです。クリアカラー。これね、ちょっと画像でちょっとわかりづらいかな。あんまり近づきすぎるとね、ちょっとボケちゃうんで。ガンダム。黄色いクリアカラー。あ、これね、カレーヌードルに入ってますね。カレーヌードルの、黄色い。これね、しかも、ちょっと見えますかね、これ。夜間を持っています。夜間を、持っているんです。いいですね。で、まあまあ、俺は前にも言いましたけども、正直ね、こうやって。あ、そう、もちろんね、これ夜間を持ってましたけど、実際作ると、この、何ビームライフルね、バキューバキューのビームライフルを持てると、付け替え可能だよって、夜間じゃなくてもいいからみたいなね、まあそんな感じでね、こういうのね、俺綺麗に作れなかったりするんですよ。作ってる途中で、どうだろうな、よく作る方はないかもしれないですけど、部品のね、出っ張ってる部分あるじゃないですか、そこをね、間違えてね、くっついてるところのパチンって切っちゃったりして、みたいな。ガンダム、まあ、このガンダムはあんまりあれですけど、本当にもう角が折れたらもう本当に、もうガンダムじゃねえ、みたいなね。大失敗、みたいなね。もう角が折れた時点でもうダメだ、みたいなね。新しいの買うしかねえ、みたいなね、感じでしたよね。その当時でこれもね、送ろうかなと思ったんですけど、もうね、当たんねえだろうなと思って、このを取っときたいなと思ってね、応募もしなかったんですよね。まあそんな感じでね、黄色いクリアカラーのガンダムね。来ましたね、そしてですね、こちらもありますね、もうちょっとゲルググでございます。ゲルググです。ゲルググもほら、もうあれですよね、クリアカラーの、赤でございます。もうこれこうなってくるともうシャア専用みたいになっちゃったけど、でも盾とかはもうちょっとほらもう、ね、ちゃんとした黒いやつ でもちろん夜間持ってるんです。夜間ね、さすがですね。でもちろんこの人もこの人っていうかね、ちょっとこれじゃわかんないけれども、確かね、持ってた気がする。あ、これ、あ、ダメだ。ほら、こんななってっから。ね、もうほんと、見れないけれども、多分ね、この人もビームライフルみたいなの持ってるんじゃなかったっけな。多分ね、確か。そう、どんな風になるかなっていうね、イメージだけね、俺、当時ね、画像でいっぱい見たんですよね。あ、こうやって作るんだ、みたいな。いいね、みたいなね。ただ俺はこの間違えて本当に出っ張りをね、貯金切っちゃったりして、もうつかなくなっちゃった。もう、残念、みたいな。結構ね、そんな100円、200円じゃなかったから、これ、このラーメンがね。確かこれついていくらだっけな、400、500円したのかな、ちょっと忘れちゃったけど。ね、結構高かったよね。普通のラーメンじゃないじゃん、全然。もう本当に。これついていくわ。その分値段上がってるのね、みたいなね。これクリアから、かっこいいですね。これはだから、赤いカレーですね。カップルーンの赤いカレー。結局カレーなんかいって話ですけど、そう、クリアからね。やかも持っちゃう。はい、そして、全3種類の曲、最後はこれですね。ダダーン、ザクですね。グリーンカレーでございます。グリーンカレーでございますね。それはもちろん、もちろんですよ、ほら。夜間持ってます。夜間持ってます。で、これも多分ビームライフル持てるんで、あ、これはね、ビームライフルじゃなかった。これはね、ヒートホークですね。こちら。違うの、斧みたいなやつね。そうですね、それをね、付け替えられます。夜間だけじゃないぞっていうね。夜間じゃ飾るのは嫌だっていうからね。もうそっちはもちろん。いけますね。このクリアカラー。おー、いいですね。こんなね、なんかクリアーなプラモデルみたいなのもね、発売されてたんですけど、みんなね、透明みたいなやつ。なんかそういうのが多かった。なんか、おー、なんかね、おしゃれなんですよね。こういう感じがね。いいなぁなんて、当時は思ってね、買ったんですけど。でもね、いざ、だともったいなくて作れないんだね。もう、このまま飾っておきましょうか。こうなってきちゃうとなんかね、あれだな。
もう飾るに飾る、しまっとこってなっちゃうんですね、これね。そう、うまいことなんかこう綺麗に飾れればならったんですけどね。しまっとこうかって言われて、で、しまってみたと。ね、もうだからもう何年前ですか、で、だいぶ経ちますね。7、8年経ってるのかな、ね、限定クリアカラーですね。そう、夜間、あ、ミニガンプラって書いてある。夜間装備ミニガンプラ。あー、そうだね、そういうことね。最初に言えばよかったね。まあまあそんな感じでね、いいでしょう、いいでしょう。最近の人知らないから多分ね、まあまあ買おうと思えばね、多分ネットで買えると思うけど、まあ以上でございます。はい、ダーマダーマ、今日の感じ、さよなら、ホームラン、ありがとうございました。もう東京でもカキーホームラン、イエーイ、ありがとうございます。始まったぜ。虹をつかむ男だよ。川野田の虹をつかむ男だ。よろしくお願いします。ということで、始まりました。もう。